僕のプラレールドクターイエロー、かっこいいでしょ。僕の小町の方がもっとかっこいいぞ。まあまあ2人とも落ち着いて本物の新幹線を見てみよう。わあ、すごい。こんなに新幹線がいっぱい。はやぶさ、こっちは小町だ。ほら、あそこには500系。とってもかっこいいね。黄色の新幹線もいる。ドクターイエローだ。スピードなら任せて。僕は連結もできるよ。スタイルも速さもピカイチさ。みんなを守る点検列車だ。すごい。全部に乗ってみたいな。あそこに案内板があるよ。今日は500系に乗るんだね。やったー、かっこいい。待ってたよ。さあ出発だ。うわー、長いトンネルだ。ちょっとドキドキするな。裏飯屋。ひゃー、出たー、お化けだー。ブレーキ。みんなしっかり捕まって。点検列車ドクターイエロー出動。ピーポーピーポー。怪我人はいませんか？僕らは大丈夫。でもお化けが一人でトンネルに入ったら真っ暗で怖くなっちゃったの。なんだ、お化けさんも怖かったんだね。安全確認よし。もう出発できる。怪我人なし。安心して進めます。お化けさんも一緒に行こう。本当？ありがとう。ほら、観覧車が見えてきた。ジェットコースターもあるよ。やったー。絶対ジェットコースター乗る。僕はメリーゴーランドに乗りたいな。みんなで楽しもう。僕は観覧車。僕はジェットコースター。じゃあ僕はメリーゴーランド。お金は入れた？ああ、ガタンゴトン。すごいスピード。ああ、虹が出てきたよ。綺麗だね。やったー。今日は電車でお出かけだ。ああ、電車がホームに来たよ。ガタンゴトンって音が響いてるね。シートに座ろう。わーい。窓から街が見えるよ。ビルが大きいね。はっ、次はトンネルだって。暗い暗い。出たら光が眩しい。すごいスピードだね。どこまで行くのかな。ワクワクするね。切符を買うよ。へい。あれれ、出てこないよ。どうしようどうしよう。お金は入れた？ああ、お金を入れてボタンを押して。出てきた出てきた。やったー。これで乗れるね。ピッてしてホームに行こう。電車が入ってきたよ。ガタンゴトンって音がするんだぞ。切符がなかったら乗れなかったね。本当に良かったのだ。カンカンカン、音がするよ。踏切が閉まった。あ、電車が来るよ。見て見て、大きいね。ガタンゴトン、すごいスピード。窓から人が手を振ってるよ。バイバイ。行っちゃった。静かになったね。さあ渡ろう。さあさあさあ、雨がいっぱい降ってきた。電車の窓に雫がついてるよ。あれ、どうしたんだろう。電車止まっちゃった。ピンポンパンポン。ただいま、安全のために止まっています。大丈夫かな。ちょっと怖いね。あ、見て見て、虹が出てきたよ。綺麗だね。
ガタンゴトンガタンゴトン。やったー。また電車が動き出した。あれ、赤ちゃんアンパンマン、さっきまで一緒にいたのに。どこに行ったの？アンパンマン、こっちこっち、ここだよ。はあ、よかった、見つかった。人がいっぱいだから手をつないでいようよ。電車のホームでは離れないように勝手にどっかに行ってはダメだよ。お腹すいたね。じゃーん、お弁当開くよ。わあ、おにぎりだ。早く食べたい。ガタンゴトン。電車に揺られて食べるの楽しいね。パクッ、おいしい。デザートにフルーツもあるよ。やっぱり電車で食べると美味しさが増えるね。電車ではマナーを守って楽しく食事をしてね。チャンネル登録よろしくね。また見てね。バイバイ。あれ？ない。任せて。ストップ、ストップ。よーし、今日はパトカーの点検だよ。点検ってのは壊れてないか調べることだよ。アンパンマン、ねえ、ここネジが緩んでるよ。ちょっと待ってね。ドライバーはあれ？ない。ドライバーがないの？うん、いつも置いてるところにないんだよ。他の工具箱見た？全部見たよ。ドライバーだけどこにもないんだ。あ、そういえばさっきゴミ収集車が通ってるの見たよ。あれ？さっきバイキンマンにちょっと貸したような。まさかバイキンマンゴミと一緒に捨てちゃった？それじゃ点検できないじゃん。パトカーお願い。ゴミ収集車を追いかけて。任せて。ストップ、ストップ。なに？僕何も悪いことしてないよ。赤ちゃんバイキンマン、ドライバー知らない？ドライバー？ゴミに紛れてたかな。ゴミの中見てみるね。ジュースの缶、傘、魚の骨。ねえ、これドライバーじゃない。ほんとだ。間違いない。アンパンマンのだよ。うわあ、紛れてたんだね。ごめんごめん。ただいま。ドライバーあったよ。ほんと？やったー。これでやっと修理できるね。じゃあエンジンかけてみてください。くるるん。音が違う。スムーズだ。バッチリ点検完了。本当にありがとうみんな。よーし、修理も終わったしみんなでおやつにしよっか。賛成。あれ？おやつのスプーンどこ？またゴミの中じゃないよね。どのパトカーにする？これに決めた。赤ちゃんアンパンマン。むむ、赤ちゃんバイキンマン。僕のバス見て、かっこいいでしょ。やっぱりバスが一番だよね。僕の方がお客さんをいっぱい運んでるもん。僕は山の上でも
海のそばでもどこへでも行けるんだよ。でもスピードなら僕が一番だったら勝負しよう。どっちが速いか。よーし、やってやる。こっちこそ負けないぞ。うわー、まっすぐ線路突っきれ。ぐねぐね道でもアクセル全開だ。え、どこ行くの？ちょっと降りる駅過ぎたよ。スーパーに行きたかっただけなのに。これは大変だ。警察に連絡しなきゃ。もしもし、こちらアンパンマン警察署です。アンパンマン警察ですか？赤ちゃんアンパンマンと赤ちゃんバイキンマンがなんだか喧嘩してて、お客さんたちが乗れません。それは大変だ。すぐに現場に向かいます。うわー、もうすぐ橋を越えるぞ。やばい、タイヤがガタガタしてきた。うおー、ストップ。何？君たち競争するのは構わないけど、お客さんが困ってるよ。ほんとだ、みんな困ってる。僕たち勝負に夢中になりすぎちゃったね。ごめんなさい。僕も気持ちはわかるけど、ルールを守ってみんなに迷惑をかけないようにね。はーい。やっと終わったね。眠いよ。でもまだ終わってないよ。今度はお家にどっちが早く帰れるか勝負だ。望むところだ。よーいドン。見てくれてありがとう。バイバイ。チャンネル登録よろしくね。はしごを伸ばすぞ。やったー。ありがとう消防車。ってブルドーザーはずるいよ。ピーポーピーポー。怪我人発見。すぐに手当てしますよ。今日は運動会の練習をするよ。負けないぞ。僕が一番になる。よーいドン。僕後ろ向きで走っちゃおう。そんなのずるいよ。うわー、ドテーン。大丈夫、しっかりして。ピーポーピーポー。怪我人発見。すぐに手当てしますよ。ありがとう、もう大丈夫。次は玉入れだ。あれ全然入らない。投げるときは上を見てまっすぐね。もう球を投げるのはやめた。僕が直接は行っちゃえ。本当に入っちゃった。わあ、高すぎて降りられないよ。誰か助けて。出動だ。はしごを伸ばすぞ。やったー。ありがとう消防車。次は綱引きだよ。よーいしょよーいしょ。全然勝てない。いいこと思いついた。へへ、ブルドーザー。一緒に引っ張って。あれ、急に強くなってない。ってブルドーザーはずるいよ。へへへ、バレちゃった。ふざけすぎて大変なことになっちゃったね。でも球よりはよく入ったでしょ。怪我には気をつけて。練習は安全第一ですよ。さあ、明日の運動会は真面目に頑張ろう。どのパトカーにする？これに決めた。ここはアンパンマン整備工場だよ。どんな壊れた車でも僕に任せて。おや、誰か来たよ。アンパンマン、大変なの？ドキンちゃん、どうしたの？救急車のサイレンが鳴らなくなっちゃったのよ。
それは困ったね。僕に任せて。本当に治る？早速調べてみるね。あ、ここだ。このコードが切れてる。やっぱりサイレンがシーンとしてるね。よし、ここをつなげて。はい、できた。スイッチ入れてみて。ピンポーン、ピンポーン。やったー、治ったー。これでまた怪我人も病人も運べるね。アンパンマン、ありがとう。困ったらまたいつでも来てね。さて、車をピカピカにきれいにしよう。おや、次は誰かな。車が全然進まないのだ。あれ、バイキンマン、消防車が故障したの？そうなのだ。急いで出動しようとしたら動かないのだ。よし、調べてみよう。あ、タイヤがパンクしてるよ。え、いつの間に？大丈夫、すぐに交換するね。それ。はい、新品タイヤセット終わったよ。試しに動かしてみて。おお、ぐんぐん進むのだ。ありがとう、ガンパンマン。ピロピロピローン。あ、電話だ。はい、アンパンマン整備工場です。アンパンマン、パトカーが急に止まってしまったんです。食パンマン、それは大変だ。大丈夫だよ、すぐに向かうね。食パンマン、大丈夫？アンパンマン、来てくれたんですね。これはガソリンが空っぽだ。ガス欠？そんな。待ってて、赤ちゃんアンパンマン、ガソリンを急いでお願いできる？はいはい、ガソリンタンク持っていくね。持ってきたよ。ありがとう。それじゃあ入れるよ。チャポチャポチャポ。よし、満タン。エンジンかけてみて。ブルンブルン。やったー、動いたー。これでまた仕事に行けるよ。気をつけてね。よーし、僕も工場に戻ろう。あれ？赤ちゃんバイキンマン、どうしたの？おもちゃの車が壊れちゃったの。見せてごらん。このタイヤが外れちゃって。直してあげるね。キュッキュッグイ。治ったー。ブーブーは知るよ。ありがとう、ガンパンマン。どういたしまして。今日もいっぱい直したな。アンパンマン整備工場はどんな車でも直せるよ。また困ったらいつでも来てね。見てくれてありがとう。バイバイ。チャンネル登録よろしくね。僕はアンパンマン、郵便屋さんだよ。今日もみんなに大切なお手紙を届けるんだ。まずはこのお手紙。お家はここだね。地図によるとまっすぐ行って右に曲がって山のふもと。郵便車で出発。あれ、どうして？道路にヤギが座ってる。ヤギさん、どうしたの？もしかしてお腹空いてるのかな。でも道路の真ん中は危険だよ。ちょっとよいしょっと。こっちに移動してね。これで大丈夫。お手紙がない。ヤギさん、まさか食べた？大変だ。とにかく一旦郵便局に戻ろう。ただいま。赤ちゃんアンパンマンと赤ちゃんバイキンマンがすっごい速さでお手紙の仕分けしてる。2人とも実はお
お手紙ヤギに食べられちゃった。でも大丈夫。僕たちがもう一度お手紙を書いてもらってくるよ。任せて。僕はバイキンマンとドキンちゃんのとこに行く。じゃあ僕は食パンマンのところだね。あ、いたいた、バイキンマン。パトカーの後ろでガシャンガシャンって何してるの？パトカーのタイヤちょっと緩んでてね、修理してるんだよ。で、どうしたの？お手紙ヤギに食べられちゃった。まさか本当に？お手紙また書いてあげるよ。はい、これありがとう。じゃあ次はドキンちゃんのところ。こんにちは。あれ、ドキンちゃんどうしたの？もう空気入れても空気が漏れるのなら僕がタイヤ交換手伝うよ。キュッキュッ、ほい。うまーい。さすが赤ちゃんアンパンマン。じゃあお礼にさっきの手紙書いといたよ。ありがとう。お手紙今度こそちゃんと届けるよ。食パンマン、こんにちは。今何してるの？ゴミを集めているんだよ。ゴミがたくさんあってなかなか集め終わらないだ。じゃあ僕が手伝うよ。ほら、ぽいぽいぽい。へっへん。やればできる赤ちゃんバイキンマンさ。さあ、手紙も揃ったし急いで郵便局に戻ろう。ただいまー。お手紙もらってきたよ。ありがとう。本当に助かったよ。それじゃあ今からもう一度郵便車で配達に行ってきます。見てくれてありがとう。またね。バイバイ。チャンネル登録よろしくね。また見てね。バイバイ。チャンネル登録よろしくね。早く渡ろうよ。待って、赤信号だよ。車がいっぱい走ってるよ。でも急げば行けそうだよ。ダメ、赤の時に渡ると車にぶつかっちゃうかもしれないよ。うわあ、ほんとだ、危なかった。だから赤信号ではストップ、青になるまで待つんだよ。さあ手を上げて渡ろう。右よし左よし、手をピーンと上げて、よし、その調子。信号を守って手を上げて渡ると車の運転手さんからも見えやすいんだ。そうなんだ、信号を守るって大事だね。ひゃっほー、風を切って走るぞ。ちょっと待って、バイキンマン、ヘルメットをかぶらないと危ないよ。なくても大丈夫だよ。危ない。もし転んでたら頭を怪我してたかもしれないんだよ。うわあ、そうだったのか。自転車に乗るときは必ずヘルメット忘れないでね。安全に乗るための準備大事なんだ。よし、じゃあもう一度準備しよう。これで安心。ピカピカヘルメットで出発だ。その調子。安全第一で楽しんで。バスが止まってる。今のうちにバスの前を走って渡っちゃおう。ちょっと待って、バスの前から急に飛び出すのはとっても危険なんだよ。どうして？ほら、バスで見えなかったでしょ。車からも僕らのことが見えてなかったんだ。ほんとだ、もし飛び出してたらぶつかってたかも。その通り。バスやトラックの前後は死角といって運転手さんから見えにくいんだ。必ずバスが出発してから安全をよく見て渡ろうね。わかった。これからは急がない。ゆっくり安全にだね。その心がけが大事なんだ。交通安全忘れないでね。はーい。
青になった。よし、渡ろう。わーい。あ、まだ車が動いてる。ほんとだ。青だからって乱心しちゃダメなんだね。そうだよ。信号が青でもすぐに走り出さずに右と左を見てから渡ろうね。急いでいる車が曲がってくることもあるんだ。右よし、左よし。よし、安全だ。よくできました。青でも確認すること、それが交通安全の基本だよ。これで安心。交通安全バッチリ。サイレンピーポーピーポー。わあ、パトカーかっこいいな。本物に乗ってみたいな。こんにちは。パトカーが好きなんだね。大好き。ピーポーっていうのがすごくかっこいいの。それじゃあ一日警察官やってみる？本当にいいの？もちろん。おまわりさんの帽子もどうぞ。これでバッチリ。変身。僕、赤ちゃんおまわりさんだよ。パトロールに出発。ピーポーピーポー。本物だ。スピードはゆっくりね。安全第一。はーい。ブーンブーン。誰か泣いてる。よし、出動だ。どうしたの？ぬいぐるみのクマちゃんがいなくなっちゃったの。それは大変だ。一緒に探そう。ここかな。あ、これは空き缶だ。ここはあれ？これはバナナの皮だ。滑った。大丈夫。大丈夫。でもぬいぐるみはあそこ。見つけた。クマちゃん、よかったね。ありがとう。赤ちゃんおまわりさんすごい。お店で泥棒が出ました。現場に急行してください。なんと出動だ。泥棒が全部お菓子を持ってっちゃったの。任せてください。手がかりを探します。あ、足跡だ。いたー。待て待て。わあ、逮捕だ。動かないでね。お菓子はちゃんと返してもらうよ。ごめんなさい。今度からお店で買ってね。はーい。ありがとう。お礼にキャンディをどうぞ。やったー。ありがとう。おいしい。迷子になっちゃった。あれ、赤ちゃんバイキンマン。お家はどこかわかる？木があってその隣にお花が咲いてるの。よーし、探検開始。あ、木、お花も咲いてるよ。ここだ。お家に帰れるよ。ありがとう、赤ちゃんおまわりさん。パトカーも乗れて、ぬいぐるみも見つけて、泥棒も捕まえて。でもみんなの困ってるのを助けるのが一番かっこいいお仕事なんだね。その通り。今日は本当にありがとうございました。よく頑張ったね。来てくれてありがとう。